8時になりました。明日8月13日火曜日に向けた株式投資として高決算なのに急落した5銘柄についてお話しいたします。まず GMO ペイメント。 GMO ペイメントは時価総額5914億円のプライム市場の銘柄です。カード決済の代行を行う会社です。 EC サイト向けに予診処理の代行や送金サービスも行っています。こちらが8月8日に発表された決算です。10月から6月期第3クォーター累計最終が 36% 増益、4月から6月期も 35% 増益という発表でした。しかしながら大幅な 増益の発表でしたが、金曜はこのように大陰線での急落となり、マイナス 8.04% の下げで引けています。こちらは10年のチャートです。10年チャートを見ると、2020年の上昇から2021年にこのようにダブルトップを形成して以来、セオリー通りの下げが続いていますが、直近3回の反発レベルにだいぶ近づいてきている状態です。売上高と営業利益の推移は、売上、そして利益、ともに非常にきれいに伸びており、8期連続での最高益となっています。配当もおおむね順調に伸びており、現在の利回りは 1.33% になっています。経常利益の進捗状況は、第1クォーターは 24.8%、第2クォーターは 54.9%、第1クォーター、第2クォーターともに無難な進捗で進んでおり、第3クォーターはすでに会社計画の 90% を超える高進捗状態となっています。この進捗であれば、通期の会社計画も、通期のコンセンサスも、楽に達成できそうに見える状態です。直近3ヶ月の信用取引状態を見ると、空売りが減少し、信用買いが増加したことで、貸借倍率は悪化していますが、1日の出来高が30万株ほどある銘柄ですので、この17万株ほどの信用買いは、需給に特に大きな問題ではないかと思われます。金曜日の株価は7725円。出来高は77万株です。こちらは2022年、2023年、2024年の売上高、経常利益、最終利益、一株利益、一株配当の見通しです。このように増収、増益、増配の見通しとなっています。株価は割高で、配当利回りも 1.33% で低い状態ですが、稼ぐ力はやや高めの数値になっています。一方、配当成功は 50.1%、若干高すぎるようにも思えます。需給は可もなく不可もない状態です。次に、堀場製作所。堀場製作所は時価総額3963億円のプライム市場の銘柄です。分析機器の大手です。エンジン計測装置では世界首位、半導体向けや医療向けも製造しています。こちらが8月8日に発表された決算です。上期計上が 6% 増益、4月から6月期も 17% 増益、増益の発表でしたが、このように株価はマイナス 8.23%、大幅な下げとなってしまいました。10年チャートを見ると、このように昨年末あたりから急騰し、上場来高値を更新し続けている状態でした。もう少し寄ったチャートで見ると、株価は昨年10月末からこのように上昇し、1万6000円まで上昇した後、何度かアタックしていますが、結局1万6000円が抜ききれず、5月に失速し、半値近くまで急落している状態です。しかし、直近はこのように8500円あたりに節目があり、
8月5日の日本相場の急落時にはこの節目で反発している状態です。売上高と営業利益の推移はこのように売上そして利益ともに伸びており、4期連続での最高益を見込んでいます。配当は2月14日に減配を発表しており、現在の利回りは 2.82% になっています。経常利益の進捗状況は、第1クォーターは 19.3%、 第2クォーターは 36.6%、 増益ではありましたが、第1クォーター、第2クォーターとも進捗率は低く、第2クォーターは会社の計画もコンセンサスも下回っている状態です。この点が嫌気されての、下げだったのかもしれません。直近3ヶ月の信用取引状態は空売りが減少したため、貸借倍率 だけを見るとこのように急激に悪化しているように見えてしまいますが、1日の出来高が30万株ほどある銘柄ですので、この13万株ほどの信用買いなら需給にまだ問題はないように思われます。金曜日の株価は9383円、出来高は81万株です。3年間の業績見通しはこのように増収増益の見通しですが、2月に減配が発表されている状態です。PBR の方はこのように株価は割高でも割安でもなく、配当利回りは 2.82% で低い状態ですが、稼ぐ力は高めで、自己資本比率も 64.6%、 高い数値になっています。需給は可もなく不可もない状態となっています。そしてジャパンエンジン、ジャパンエンジンは時価総額410億円のスタンダード市場の銘柄です。船舶用 ディーゼル機関の専業メーカーです。アンモニア燃料や水素エンジンに注力している状況です。こちらは8月8日に発表された決算です。今期経常を 16% 上方修正、最高益予想を上乗せ、配当も10円増額。上方修正と増配の発表でこのように金曜日は一旦は高く寄りつきましたが、大陰線となりマイナス 9.74% の大幅な下げとなってしまいました。3年チャートを見ると昨年の3月あたりからこのように上昇を開始し、上場来高値を更新していましたが、3月に一旦このように急落しています。その後再び上昇し、7月に天井をつけた後このように急落中の状況です。過去2回にわたってこのように急気線にで反発しており、今回も一旦は急気線を割り込んだものの反発しています。このため再び上昇に転じる可能性は高いかと思われます。ただし1万5000円あたりにで跳ね返された場合、ヘッド&ショルダーを形成する可能性がある点は注意が必要です。売上高と営業利益の推移は売上、利益ともに伸びており、2期連続での最高益を見込んでいます。配当利回りは4期連続での大幅な増配で、現在の利回りは 1.27% になっています。経常利益の進捗状況は、第1クォーターは 41.9%、 1級で通期計画の 40% を超える高進捗状態になっています。直近3ヶ月の信用取引状態は貸借銘柄ではありませんので、貸借倍率で見ることはできませんが、信用買いに傾向的な変動はなく、1日の出来高が10万株ほどある銘柄ですので、需給はやや重いものの
大きな問題ではないように思われます。金曜日の株価は14,650円。出来高は34万株です。3年間の業績見通しは、前期は増収、増益、増配で、今期も増収、増益、増配の好業績の見通しとなっています。株価は割安ではなく、配当も1.27%で低い状態ですが、稼ぐ力は高い数値になっています。需給は可もなく不可もない状態です。そして東亜は時価総額1,545億円のプライム市場の銘柄です。半導体の後工程用製造装置のメーカーです。半導体モールディング装置では世界トップの企業です。こちらは8月8日に発表された決算です。4月から6月期第1クォーター経常は2.1倍増益。大幅な増益の発表でしたが、株価はこのように陰線での大幅な下げとなっています。マイナス12.11%の下げ。こちらに急落となった原因が書かれています。大幅反落。第1クォーターサプライズ限定的で、出尽くし感が優勢に。営業利益は22.1億円で、前年同期比2.4倍となったが、26億円程度の市場予想はやや下回る格好に。受注高はほぼ会社ガイダンスレベルでの推移に。ポジティブサプライズに乏しかったことで、本日は出尽くし感が先行する格好となっているようだ。HBM 向けの売上高も第1四半期は端境期となって材料視される形になっていない。こういった状況でした。株価の2年チャートを見ると、ちょうど1年ほど前からこのように上昇を開始し、5月に天井を打って以来、下げトレンドが続いている状態です。しかし、直近節目の6000円あたりで、このように長い下髭となっています。6000円の下は買いが狙っているということなのかもしれません。売上高と営業利益の推移は、売上、そして利益、ともに伸びており、3期ぶりの最高益を見込んでいる状態です。配当利回りは増配傾向ですが、このように不安定になっています。現在の利回りは0.97%の状況です。経常利益の進捗状況は、第1クォーターは19.2%。進捗は遅れ気味ですが、コンセンサスはこのように超えている状態です。直近3ヶ月の信用取引状態は、空売りが減少したため、貸借倍率だけを見ると悪化しているように見えてしまいますが、1日の出来高が300万株ほどある銘柄ですので、この223万株の信用買いなら、需給的にまだ問題はないように思われます。金曜日の株価は6,170円。出来高は508万株です。3年間の業績見通しは、増収、増益、増配の見通しとなっています。株価は割安ではなく、配当も利回り0.97%。低い状態ですが、稼ぐ力は高い数値となっています。自己資本比率も68.6%、高い数値になっています。一方、需給は可もなく不可もない状態です。そしてネクソンは時価総額2兆2476億円のプライム市場の銘柄です。オンラインゲームの会社です。韓国、中国を中心に、日本、アメリカ、ヨーロッパにグローバル展開しています。韓国の NXC 社系列の会社で、韓国での売り上げが約60%を占めています。
こちらは8月8日に発表された決算です。4月から6月期第2クォーター最終は63%増益。大幅な増益の発表でしたが、株価はこのようにマイナス 15% を超える大幅な下げとなってしまいました。10年チャートを見ると、2021年に3700円あたりで天井をつけた後、3300円付近でこのように何度も跳ね返されている状況です。この点は意識されるように思われます。売上高と営業利益の推移は、売上、そして利益、ともに伸びており、3期ぶりの最高益を見込んでいます。配当は増加傾向ですが、減配時期もあり、不安定な状況です。現在の利回りは 0.56% になっています。経常利益の進捗状況は、通期予想が開示されていないため、進捗率は算出できませんが、第1クォーター、第2クォーターは、このように会社計画、そしてコンセンサス、ともに大幅に上回っている状況です。直近3ヶ月の信用取引状態は、空売りが減少したため、貸借倍率だけで見ると悪化しているように見えてしまいますが、信用買いも減少しています。1日の出来高が300万株ほどある銘柄ですので、この10万株の信用買いは需給的に何ら問題がないように思われます。金曜日の株価は2672円、出来高は1027万株です。通期予想が開示されていないため、3年間の業績見通しについては何とも言えない状態ですが、このように増配が見込まれています。株価は割高で配当利回りも 0.56% 低い状態ですが、自己資本比率は 81.3% で非常に高い数値になっています。需給は可もなく不可もない状態です。こちらが今お話した5銘柄の基礎データです。ネクソン、前日比マイナス 15.47% の急落。売買代金は280億円の銘柄です。そして東亜、前日比はマイナス 12.11% の急落。売買代金は316億円の銘柄です。そしてジャパンエンジン、前日比マイナス 9.74% の急落。売買代金は53億円の銘柄です。そして堀場製作所、前日比マイナス 8.23% の急落。売買代金は77億円。そして GMO ペイメント、前日比マイナス 8.04% の急落。売買代金は60億円の銘柄です。今回の下げは、金曜の相場がかなり雑に動いたことも影響したかもしれません。こちらは日経の3ヶ月チャートです。そしてこちらが日経の場中の5分足のチャートです。このようにかなり雑な動きになっていました。この他の急落6銘柄についてお話しいたします。まず、カバーが前日比マイナス 12.1% の急落。資生堂がマイナス 12.1% の急落。日本電子材料がマイナス 11.1% の急落。栗田工業がマイナス 10.6% の急落。そしてセルシードがマイナス 8.7% の急落。サムコがマイナス 7.3% の急落となっています。このうちカバーと資生堂は金曜日に年初来安値を更新しています。まずカバーですが、4月から6月期第1クォーター経常は 2% 増益という発表をしていましたが、このようにマイナス 12.09% の急落。そして資生堂は
上期最終は 100% 減益でのこのように急落でしたが、その後の続落になっています。そして日本電子材料、こちらはこのように急騰からの急落です。そして栗田工業、4月から6月期第1クォーター最終は微増益でしたが、このようにマイナス 10.59% の下げとなっています。そしてセルシード。セルシードについては特に下げの理由は見当たりませんでしたが、マイナス 8.70% の下げ。そしてサムコ。上期計上が 58% 減益。4月から6月期も 46% 減益。この発表をしたことによって、マイナス 7.32% の急落となっています。明日に向けた株式投資についてお伝えいたしました。高評価、チャンネル登録いただけるととても嬉しいです。よろしくお願いいたします。